負けた。これまでか。これがラングリッサーに導かれた力。
癒しの力よ。これで終わりだ。オグラフェア傷を癒すたまえ。力がみなぎってきたぜ。見事だ。さすが帝国。面白かった。そこだ。かの者の傷を癒したまえ。かの者を守りたまえ。予想はしていましたが、これほどまでとは。私一人になったって最後まで戦い抜いてみせるわ。姫様、無理はいけませんぞ。勝負には冷静さも必要です。分かってるわよ。はあ、どうして戦いが起こってしまうのでしょう。帝都へは返さん。